最近前使ってるんだけど、すごいよ。何それ、すごい。ロボット掃除機のロボロック、S7 ガス。嘘、それどんなことするの？自動骨重視するし、高速振動ノックも。それは便利。カペット自動回避もできるよ。マジで、それ神じゃん。それに、特化で音だよ。いくらなの？安いけどびっくり。これは、買うしかないやつだね。詳しくは説明欄からチェックしてね。